消費 TV サブチャンネル豪華プレゼント企画、サブチャンの方の登録者が1000人達成したらあるものをプレゼントしようかなと思います。はい、そちらのグローブがバヨーこちらです。あ、光ってる、やばい、ピカピカ。今チャンネル、サブチャンのチャンネル登録、まあ、もちろんですで、そちらのサブちゃんが1000人を超えたら、こちらのグローブをプレゼントというふうにさせていただこうかなと思います。はい、で、こちらのグローブもね、まあ、コメントして、サブちゃんの方にももちろん、コメントしてもらって、はい、その中でね、コメントしてくれた方からプレゼントさせていただこうかなと思っております。4月からまた新たに翔平 TV パワーアップしていきますので、皆さん、引き続きメインもサブも、チャンネル登録、コメント、グッドボタン、よろしくお願いします。お願いします。はい、どうも、亮平です。お願いします。はい、本日は私がナレーションを務めさせていただきます。SK グリーターズさんの後半戦になります。これは、ファースト、高橋さんナイスキャッチでーす。サード神田さん送球魔なんですけどね。これは高橋さんに助けられました。はい、お次のバッターはこれ。外にまずストライク。いいボールですね。はい、お次の球は、セーフティー、おっと、おー、空振りを取る。セーフティーをさせないと。はい、ツーストライク、ツーボールと追い込んで、これ、あー、痛い。ごめんなさい。ボールが抜けちゃいました。いや、本当に申し訳ないです。これでランナー一塁となり、送りバント。これを空振りを取る。スライダーですかね。バッター、バントの時スライダー嫌っすよね。はい、これも外から入ってくるスライダーで2球で追い込みます。さあ、追い込んでなおもバント。いや、ヒッティングか。これは三振、鬼スラで3球三振となります。いやー、ナイスピッチでーす。ツーアウトとなり、ここでランナーが佐藤弘人投げるも、これは完璧に盗まれて、ノースライディングで盗塁を許してしまいます。これに関しては盗んだランナーがすごいですね。はい、これピンチとなってしまいますが、これ、セカンドにボテボテのゴロが転がります。西田さんしっかり取ってファーストクリ、スリーアウトチェンジ、落ち着いて処理し、ピンチを出します。勝ち越ししたいラガーズは打撃好調な神田さんからになります。ここ最近なんか毎日のように打ってるんでね。これはレフトに上がった時、ただパワーが足りずレフトフライとなってしまいます。お次バッターは北野くん。はい、これがデッドボールとなります。北野くんもね、結構ラガーズと当たる方なバッターになります。はい、先頭柴田さんに戻って、これがセカンドライナーとなってしまい、あー、ランナー北野くん飛び出していて、これでランナー戻れず3アウトチェンジとなってしまいます。翔平さんが久々の5イニング目の登板となります。これ5イニング目でもまだまだ球走ってますね。いいですね。はい、追い込みまして、これ外にスライダー、これはバット振らずと。はい、ワンボールツーストライクとなり、はい、スライダー、スライダー、アウトロー完璧な鬼スラで三振になります。ここで翔平図翔一郎くんと3回目の対戦となります。これまずまっすぐで、これはボールですね。いや、でもまだ走ってるな。この打席はストレート勝負でいくのかな。翔一郎くん笑ってるし、なんか言ってんのかな、これ。はい、これ、ショートゴロとなります。北野くん、しっかりとさばいて、ファースト送球アウト。この打席は翔平さんの勝利となります。はい、お次のバッター、ツーアウトになって、これが、右中間に大きい当たりが抜けていってしまいます。三塁までは行かしたくない、三塁までは行かしたくない。これはツーベースで止めましたね。ただ、ここでピンチとなってしまいます。いや、これはナイスバッティングですね。お次のバッター、ここで切りたい。外の、これは、あー、ボールか、ちょっと外れてるかな。いや、でもいいボールですね。ツーボールとなり、お次の球。これ、ヒロトがパスボールをしてしまいます。ヒロト、ここのボール苦手なんですよね。僕の時も何回かここのボールパスボールしてるので。はい、外外れて、フォアボールとなります。その後、お次のバッターも四球を出し、満塁のピンチとなってしまいます。翔平を抑えられるか？これ初球ファールとなります。5イニング目投げてても全然球の勢いが変わらないですね。このままいってほしい。さあ、ピンチは続くがどうか？これヒロト、あー、またもやパスボールとなってしまい、失点となります。ブロッキング難しいんですけどね、できればここ止めてほしかったなっていうような、まだ止められるんじゃないかなっていうボールでしたね。はい、お次の球は、ファール。いいですね、球は走ってますね。ただバッターも後ろに飛んでるんでね、タイミングは合ってるのかなと。ちょっと怖いですが、抑えてほしい。これ三振、外のボール。変化球かな、これは。まっすぐじゃないかもしれないですけど、大量失点を許さず。いやー、ナイスピッチです。追いつきたいラガーズは、俊足高打の斉藤さんからです。これ、引っ張ってファーストゴロ。これだと足を生かせず。ワンアウトとなってしまいます。続くバッターは高橋さん。ベテランの一打でチームを救えるか。これピッチャーゴロ。うわ、ピッチャーナイス反応。ピッチャーゴロでツーアウトとなってしまいます。
続くバッターは強打者柳中くん。これ外のスライダーに手を出してしまい三振。結局この回も3人で終了となってしまいます。この回からマウンドには新村が上がり、キャッチャーも神田さんになります。ラガーズ唯一のね、左腕ピッチャーなんでね、これはインコースをうまく使って打者を打ち取ってほしいなと思います。はい、2ボール2ストライクと追い込んでからこのボールチェンジアップ、キャッチャー神田さんもしっかりと止め、ファースト9アウト、先頭を三振に取ります。ナイスピッチ。次の打者も追い込んでから高めのまっすぐ、これはスイング判定か、スイング判定で神田さんファースト送球、これそれでもファーストはギリギリアウト、2者連続三振となります。ファーストの高橋さんもありがとうございます。いい流れで2アウトとなり、こちらのバッターにはこれはライト前にしぶとく運ばれてしまいます。いやこれもね、ナイスバッティ、ちょっと振り切ってるから、この辺りが飛ぶのかなと。はい、ここでもうね、切りたいところですが、これはランナースタートしましたが、サード谷田がしっかり取ってファースト、おー高橋さんまたもナイスカバーですね。いやーありがたいです。ナイスキャッチ。1点差、なんとか追いつきたいラガーズ。先頭は5番の翔平から、これは打ったー、おいしょー、ドガーンと、ただこれは左に切れてファール。いやいい当たりだったんですけどね、これがもうちょっと後からバットが出てくればといった感じです。はい、あーこれインハイのボールに三振となってしまいます。翔平さんちょっと今日はなかなか調子が上がってこなかったですね。そして途中出場の斉藤弟、これはしっかりとフォアボールを選ぶと、久々の出塁になります。めちゃくちゃ俊足なんでねって言ってるところでスタートして、ただ強肩、はいアウト。翔一郎くんさすがの強肩です。斉藤ブラザーもめちゃくちゃ足速いんですけどね、これは翔一郎くんの方の勝利となります。はい、ここで新村打ってサードゴロ、サードが丁寧にゆっくりとファースト送球し、結局この回も3人で終わってしまいます。この回も新村がマウンドへ上がります。そしてバッターには翔一郎くんが打席に入ります。これが打ったー、センター後方への大きな打球、これ柴田さんが追いますが取れず長打となってしまいます。さあこれ3つは生かしたくないところで2つで止めます。ただツーベース、いきなりのピンチとなってしまいます。お次のバッターフルカウントとなり、長く持ってます。そして投げてフォアボール、ノーアウト、ランナー1、2塁となってしまいます。ポジティブに捉えれば守りやすいといったところ、ただこれがバッテリーエラーとなってしまい、ランナーそれぞれ進塁してしまいます。ノーアウト、ランナー2、3塁のピンチ、これがレフトへ打球が抜けてしまう。まず1人帰ってきて2人目も帰ってくる、2点タイムリーヒットとなってしまいます。その後連続四球で満塁のピンチとなりますが、これはファーストにフラフラっと上がった打球をインフィールドフライですかね、高橋さんしっかりと捕球してワンアウト。お次のバッター2-3となり、これがフォアボールとなってしまいます。いやいいボールなんですけどね、バッター手を出さずと、ここでさらに押し出しで1点が入ってしまいます。その後2アウトとなり、こちらバッター1ボールからどんどん、これがサードゴロ、満塁のためそのまま谷田がベースを踏んで3アウト、これで試合終了となります。 SK グリーターズさんありがとうございました。チャンネル登録、コメント、グッドボタンよろしくお願いいたします。チャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いします。それではありがとうございました。翔平 TV 2022年版 T シャツ&スウェット販売、購入リンクは動画概要欄にあります。チェックよろしく。チャンネル登録1万人突破、皆さん本当にありがとうございます。2万人、3万人、4万人と頑張っていきますので、これからもよろしくお願いします。チャンネル登録は必須でお願いします。